ですけれども、まだまだ私たちのこの声は皆さんと一緒にね、どんどん上げていく必要があると思います。また来週もやります。一緒に頑張っていきましょう。自転車大さんありがとうございました。ブラックアイドルの皆さんありがとうございました。ツイキャス中継、動画中継の皆さんありがとうございます。警察の皆さんもお疲れ様でした。はい、お気をつけてお帰りください。お家に帰るまでが抗議行動です。はい、それからこちらのですね、チラシですね、よかったらぜひぜひお持ち帰りください。よろしくお願いします。あと仙台原発本当にいいのっていうこのリーフレットもお配りしております。はい、それから毎度おなじみですが、寒波のお願いもさせていただいております。お気持ちだけで結構です。よろしくお願いいたします。気をつけてお帰りください。お疲れ様でした。あれからのインチキや、とか矢ヶ崎とか。